1月23日火曜日、時刻は午後3時半を回りました。 FM93 AM124 日本放送ラジオでお聞きの皆さん、こんにちは、辛坊治郎です。パソコン、スマートフォンを使ってラジコでお聞きの皆さん、そしてポッドキャストでお聞きの皆さん、こんにちは、日本放送の増山さやかです。辛坊治郎ズームそこまで言うか。この番組は月曜日から木曜日まで、辛坊さんが無邪気な視点で今一番気になる話題を忖度なく語るニュース解説番組です、はい、今一番気になる話題で、はい、交通情報が非常に重要ですので、リアルタイムで進行中の話をちょっとしたいと思います。どうぞ。はい、電車に関する情報ですが、東北新幹線と上越新幹線、北陸新幹線が停電の影響で午前10時ごろからそれぞれ運転を見合わせています。で、 JR 東日本によりますと、架線が垂れ下がっている箇所が確認されたということです。で、運転見合わせの区間は、東北新幹線が東京駅と仙台駅の間、上越新幹線が東京駅と高崎駅の間、北陸新幹線が東京駅と高崎駅の間のいずれも上下線ということになっています。で、このうち折り返し運転を行っている箇所が、東北新幹線が仙台駅と新青森駅の間、上越新幹線は高崎駅と新潟駅の間、北陸新幹線は高崎駅と金沢駅の間で折り返し運転を行っております。まあ、そこで折り返し運転してても東京から高崎とか仙台とか行けないとたどり着けないんでね。もうなかなかっていうか結構大変なことになってますが、停電の影響って、はい、なんか今のニュースの原稿だと、うん、なんか地域的に停電したんで電車も止まったってんじゃなくて、架線が切れたということはその電車に供給する電力が落ちてるということですよね。おそらくね。で、 JR 東日本によりますと、運転の再開の見通しは立っておらず、再開までに相当の時間がかかる見込みということなので、まあ、ちょっとご利用の方はご注意いただきたいんですが、現在東京駅で取材をしておりますので、日本放送藤原貴根記者に聞いてみます。藤原さん、東京駅ですか？はい、今私は東京駅八重洲中央口の改札におります。どういう状況ですか？結構知らずにいらっしゃるお客さんとかいらっしゃるんですかね？はい、私はこの場所に今日の午前11時半ごろから来ているんですが、その時間は大きなスーツケースを持った乗客や外国人観光客が100人以上立ち往生していました。あらまあ、でもこの時間は旅行客というよりも出張で東北や北陸に向かわれると思われるスーツ姿のサラリーマンや OL の方々が目立っておりますね。泊まったのは何時頃なんですか？泊まったのはですね、午前10時頃だということです。ああ、それからずっと泊まってるわけですね。ずっと泊まっておりますね。はい。で、今、はい、いらっしゃってる方々、再開の見通し立たないっていう情報を得て、はい、立ち去るんでしょうか、待ってるんでしょうか？はい、運転見合わせを知らせる電光掲示板を見つめたりとかですね、スマートフォンで電話をして、まあ、多分出張先の先方に今日はちょっと行けませんとかっていう会話をされたりとかですね、あと緑の窓口では切符の変更や払い戻しなどを希望する利用客も詰めかけておりましてね、場所によってはお昼頃よりも30メートルほど長い列ができておりますね。ね、さっきこのスタジオで今状況を伝えたんですが、例えば高崎よりも、向こう側は、折り返し運転してるということは、高崎までなんとかたどり着きゃ、上越新幹線等に乗れるっちゅうことになるんですかね？そうですね。ですから、構内のアナウンスでは、在来線を利用して行けるところまで行ってほしいというふうには案内はありますね。じゃあ、上越方面だったら、高崎までなら在来線で行けないことはないんでしょうけれども、東北新幹線で仙台まで止まってるとなると、はい、在来線で仙台はちょっと無理ですよね、これ。はい。ですから、ある方は、高速バスに切り替えて、仙台に向かうという方もいらっしゃいました。なるほど、その手があるか。それにしても大変ですね、これ。大変。いや、大変ですね。今もサラリーマンの方がどんどんこちらに向かってきてるんですけど、先ほど辛坊さんおっしゃってたように、停電で運転見合わせの情報を知らない方も結構いるみたいで、駅の職員に、情報をですね、
ちょっと伺ったりしてますね。その停電なんですけども、はい、なんか地域が停電したというよりも、電車に電気を供給する架線が切れた？何が起きたんですか？あ、こちらではですね、ちょっとそういった情報がわからないもので、はい、なるほど、なんとも言えないんですが、はい、それはそうですね。東京駅で架線が垂れ下がってるの見えるはずもなく、ちょっとその辺、あと情報、入ったらスタジオで整理して、後ほどニュースのコーナーでお伝えしようと思いますけれども、はい、どうなんですか、現場、東京にいらっしゃる感覚としては、これは当分動かないなみたいな感覚ですかね。そうですね、やはり、相当時間がかかるだろうなっていうふうに皆さん思ってると思うんです。ですから緑の窓口に行って、まあ、払い戻しをしたりとか、うん、あと中には、ホテルの予約をされたりしている方もいらっしゃいましたので、はあはあ、もう、これはちょっともう、今日は、まあ、行く場所にですね、行くのを諦めようと思っている方が多くいらっしゃると思います。どうですか？外国人観光客の皆さんとかいらっしゃるんですかね？はい、多いですね。やはり外国人観光客は日本人の新幹線利用客の方よりもさらに大きなスーツケースを持って今も改札の中を入っていっておりますので、まだそういう方は運転が見合わせているという情報を理解されていない方も多くいらっしゃると思います。まあ、日本の鉄道って世界の中でも圧倒的に信頼感高いですから、まさかそんな長時間乗るはずだった電車が止まるみたいなことは考えてらっしゃらないんでしょうね、きっとね。だからそういう方たちにどうやって情報伝達して、適切な行動をどう誰がどうやってアドバイスするのか難しいですね、これ。そうですね、今私の目の前ではその駅の職員が英語でですね、運転が見合わせているといったような内容を外国人旅行客の方に伝えておりますね。まあ、最近ね、英語の案内なんかも新幹線は結構充実しては来てますけれども、はい、定型文じゃなくて一つ一つ起こっていることをリアルタイムで伝えるとなるとまた別の言語能力がこれ必要ですからね。そうですね、なかなか厳しいと思いますね。はい、さて、今後何時まで取材をされるかなんてことを聞いてもわからないですよね。そうですね、これはもう上長の判断なので私は東京駅にいろって言われればそうですよね、ずっといなければいけないと思います、運転再開の見通しぐらいちょっとこれわからないんでちょっとね、はいはい、上長の判断ですよ。そうですそうです。松山さん、まあでもね、あれですか、判断して私じゃないんですね、また別の部署なんでね。で、まあ、でもまた情報が入りましたらお知らせください。番組の中で、ね、随時お伝えしていきたいと思っておりますので。そうですね、はい、運転再開、特に運転再開等のメドが立ったらすぐお伝えしようと思いますので、うんうん、どうぞよろしくお願いします。はい、失礼いたします、はい、お願いします。藤原貴音記者でした。本当こういうことありますとね、困りますよね。今日動かなくてはいけないという方たちはね。そうですよ、うん、まあ、先ほどの話ですが、あ、そうか、高速バスという手があるかと。まあでも時間かかっちゃいますね、そうするとね。高崎、私ね、ちょっと個人的には馴染みがある地名なんですよ。そうですか。私が生まれ育ったところの近所にですね、まあ、生まれじゃないですね、育ったところの近所に八高線っていう、当時ディーゼルカーですけども、はい、八王子と高崎結ぶこれがまたね遅いのよゆっくりゆっくりね。私これに乗って小学生の時にですね、青梅のスケートセンターまで行ったことありますからね東反応からはい、はい、これ結構時間かかって大変だったですけど、ね、はい、そうお仕事でお急ぎの方はねちょっとね焦るかと思いますが、先ほどからお伝えしておりますけれども、うん、今後どうなりそうか変化がありましたらすぐにこの番組生放送で、当然生放送でお届けしておりますので、はい、リアルタイムで情報はお届けしてまいります。お伝えしてまいります。さあ、ズームそこまで言うか、この後は昨日の夕方から今日この時間までのニュースを振り返るズームフラッシュをお送りします。で、4時台には今日はモータージャーナリストの森口正幸さんにダイハツの型式指定取り消しと試験の不正についてのお話を伺います。で、5時台はですね、辛坊さん待望の JAXA の探査機着陸成功という昨日からどうしても言いたいって言ってたやつを、今日時間もらいました。時間を確保いたしましたね。これ熱く語り出したら3時間は語れますけど、今から語りましょうか。もういいですか。そんなにはいらないですから、5時にまとめてお願いいたしますさあ、番組ではラジオの前のあなたからのご意見、今日もお待ちしております。
番組のエンディングではズームオンミュージックリクエストと題しまして、ラジオの前のあなたが選んだ一曲をお届けしていきます。さあ今日のリクエストのお題は、今日交通情報ですからね、うん、じゃあもうシンプルに乗るはずだった電車が止まってしまった時に聞くべき曲、乗るはずだった電車が止まっちゃった時に聞きたい曲という感じでいいですか、はい、まあ、電車の曲はいろいろあるかと思います。電車のそうですね、電車ソングにしますか、ですね、あ、電車ソング、電車ソング、うん、電車関係のそうですね、それでいいです、電車関係の曲すべて OK、うん、お待ちしておりますんで、まあ、選曲の理由、電車愛なんかある方も多いと思いますんで、もしよければ書いていただいて、電車男っていうのもあったけど、あれは音楽はなかったか、いや映画のテーマソングはサンボマスター、あ、そうですか、エルメスとか出てくるやつね、あ、そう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 、はい、メールで送ってくださる方、zoom@1242.com、 それから X で参加される方、ハッシュタグ漢字で辛坊治郎、カタカナでズーム、ハッシュタグ辛坊治郎ズームでつぶやいてください。お待ちしております。さあでは続いてガイタメ .com プレゼンツマーケットインフォメーションです。東京株式市場日経平均株価は昨日と比べて29円38銭安い 36,517 円57銭で取引を終えました。トピックスは昨日と比べて 2.85 ポイント低い 2542.07 で取引を終えました。円相場は1ドル147円90銭付近で取引されています。東京市場の円相場は1ドル148円の水準を挟みまして、荒い動きとなりました。正午過ぎに日銀が金融緩和政策の現状維持を決めたことが伝わりますと、一時円売りが強まりました。ただその後は株価の失速とともに円買いに傾くなど神経質な展開となりまして、午後3時時点では前日のニューヨーク市場取引終了時間より20銭程度の円高ドル安の水準で推移しています。なお午後3時半から日銀の植田総裁による記者会見が始まっています。声明文に目立った修正がなかったことから、市場は総裁の会見での発言から大規模金融緩和の修正に関するヒントを得ようと注目しています。以上、ガイタメ .com プレゼンツマーケットインフォメーションでした。日本放送辛坊治郎ズームそこまで言うか、ここからは昨日の夕方から今日この時間までのニュースを振り返るズームフラッシュです。能登半島地震の被災者支援に向けた政府の対策パッケージの原案が明らかになりました。北陸地方への旅行代金を割り引き、観光の需要を喚起する北陸応援割を創設します。また仮設住宅の整備促進や中小事業者らへの支援策も打ち出しました。自民党派閥の政治資金パーティー裏金事件を受けた党改革原案が判明しました。派閥に政治資金規正法違反が判明した場合、党から解散を要求、派閥は解消し政策集団に転換すると明記しました。イスラエルはイスラム組織ハマスに対し最長2ヶ月の戦闘休止を含む提案を行ったとアメリカのニュースサイトアクシオスが報じました。提案された取り決めにはガザで拘束されている人質全員の解放も含まれると伝えています。厚生労働省は昨日、2024年度に改定する新たな介護報酬を公表しました。介護職員らの処遇の改善を手厚くし、医療との連携を踏まえた加算を含めて大半のサービスの基本料を引き上げます。ロイター通信は昨日、アメリカ・イギリス両軍がイエメンの新イラン武装組織フーシ派を新たに攻撃したと報じました。地下の貯蔵施設やミサイル関連施設などの拠点8カ所を標的とし、巡航ミサイルトマホークが使用されました。政府は昨日、経団連連合と政労使会議を官邸で開き、
中小企業の賃上げに向け、人件費の一部である労務費や原材料費の上昇分を価格転嫁できていない22の重点業種を公表しました。貨物運送業や工事関連といった人手不足が深刻な分野を中心に改善を促します。女性に性的行為を強要したとする週刊文春の報道で名誉を毀損されたとして、ダウンタウンの松本人志さんが昨日、発行元の文藝春秋と週刊文春編集長に5億5000万円の損害賠償を求める訴えを東京地裁に起こしました。財務省が政府全体の財政状況をまとめた国の財務書類の最新版が昨日判明しました。負債が資産を上回る債務超過の額が2022年度末で702兆円に達し、2021年度末から15兆円増えて15年連続で過去最悪を更新しました。日本銀行は今日の金融政策決定会合でマイナス金利を含む現行の金融緩和政策を維持することを決めました。新たな経済物価見通しでは2025年度のコア消費者物価を上方修正しましたが、2024年度は引き下げています。そうですね、どこから行きますかね、週刊文春のダウンタウンの松本さんが5億5000万円の損害賠償を求める訴えを起こしたということなんですが、とにかく日本は名誉毀損の裁判を民事で起こして、それで完全に勝っても、私の記憶で言うとですね、確か今回と同じ週刊誌が例の西武の清原さん、結構むちゃくちゃ書いたんですよ。それでこれ清原さんが訴えて、私の記憶する限り名誉毀損訴訟としては過去最高の賠償額だと思うんですけど、この時認められたのが1000万です。そうです。この辺が日本の名誉毀損訴訟の上限で、はっきり言って1000万円だと、あのクラスの人が名誉毀損を受けて被った被害全く見合わないですよ。書き読というやつですね、週刊誌で。普通だと数百万円、1000万円の、私の記憶で言うと1000万円勝ち取ったっていう名誉毀損訴訟は何件かあるはずですが、その辺がやっぱりね、一つ判決の上限になっちゃってて、相場感っていうのが形成されてるわけです。アメリカなんかは実はね、名誉毀損訴訟で勝つには日本よりは、実はハードルは高いんです。そんなに簡単にアメリカでも名誉毀損訴訟で勝てないんだけども、だけどアメリカの場合は名誉毀損訴訟で、勝つと、いや、だから負けるとという、どっちで主体に話しするか、桁が違うんですよ、賠償額が、はい。だからそんな無茶なことをして、名誉毀損訴訟で負けるみたいなことが起きると、そのメディア自体がやっぱり存在が危ぶまれるので、そんな無茶書かないんですが、日本はどうせ負けたって、最大1000万円だと思うから、それは売り上げ伸ばして何億円売っちゃった方が、よっぽど得。ところが、その訴えを起こしてもですね、いわゆる弁護士費用って、で普通判決文って、例えば1000万円、勝ったとしますね。清原さんのケースでもそうですけれども、他の裁判でも全部そうなんですが、訴訟費用は、負けた方が払えって一応判決文には書いてるわけですよ。ところが、ここに書いてある訴訟費用というやつは、裁判を起こすときに手続き費用として裁判所に払い込むのが訴訟費用であって、それだけなんですか。例えば清原さんが弁護士に払う莫大な金とかっていうのは、たとえ勝っても保証されないんです。訴えたもんだから、今回松本さんが文春訴えますと、仮に勝ったとしても、過去の判例から言うと賠償額って5億5000万円で訴えを起こしてますけども、過去の判例で言うと1000万円いきゃいい方で、なおかつ弁護士費用は全部訴えた側の負担ですから。本当にね、割に合わないですよ。この判決がどうなるのかっていうふうに見通しに関して言うと、いろんな人がいろんなこと書いてたりなんかして、夕刊フジに結構詳しく書いてあるんで、後ほど紹介しようかどうしようか今ちょっと考え中なんですけども、日本の名誉毀損訴訟の現実がそうだというんで、もうとにかく訴えたい。でも訴えるってのはよほどね、
視力、財産があって、なおかつもうメンツの問題なんだと、名誉の問題なんだと、はいはい、金銭的なもんじゃないんだ。だから5億5000万っていう金額は気持ちの面で多分ね、裁判、弁護士にこれ以上の金額だと、スラップ訴訟って言って、なんか嫌がらせのための訴訟だと思われますから、多分まあ松本さんの所得からするとこの辺が上限でしょって、多分弁護士とすり合わせをした結果の5億5千万円で、本音で言うと本人は500億ぐらい求めたいと思ってるだろうと思いますけども、例えば500億みたいな裁判を起こすと、スラップ訴訟って逆にその金額で叩かれたりなんかしますから、で、なおかつ日本だととてもじゃないけどそんな金額認められるはずもなしというところもありますからね。まあそのあたりで5億5千万という請求額になったんだろうと思いますけれども、まあ、勝ったところで、訴えた側がそんなに得することはないっていうのが残念ながら日本の名誉毀損訴訟の現実です、うん、さて最後のニュースでですね、日銀の金融政策、実は去年ぐらいから今年の1月に政策を見直す説と、春先に見直す説と両説あって、両方有力説だったんですよ。ところがね、風向きがこの 2,3 週間でガラッと変わったのは、やっぱり1月1日に大きな地震がありました。で、やっぱり大きな地震、自然災害があると、例えば日本経済にダメージだろうと。ただ日本経済のダメージを回避するために、やっぱり金利は低い方が、景気対策としてはいいので、だからもともと、1月に金融政策を変更するんじゃないかという見立ての人もそこそこ多かったんですが、まあ1月1日に能登半島で大きな地震が起きたことで、そこから2週間ぐらいガラッといろんな空気が変わってですね、まあその直後に日銀が金融政策を変更することはないだろうなっていう読みなんで、その読みに従って、一時去年の暮れぐらいから若干円高で140円ちょっとぐらいつけてたことがあるんですが、今も140円台後半がずっと定着しているのは、今回はその見直しはないだろう。やっぱり次春のはずなんで、次の春に向かって、短期間で儲けちまおうという人たちはこのタイミングでガッといろんなところで儲けに行って、まあそういう影響で株がガッと上がったりとかですね、してたりするんで、まあ、そこから先どうなるのかというのはちょっと今後見ていかないとわからないことはたくさんあるよねと、はい、そういう話ではあります、はい、さてゆっくり話したかった自民党派閥の政治資金パーティー裏金キックバックを受けた自民党の改革原案というのが判明したということなんですが、ニュース原稿お伝えした原稿そのままもう一遍読みますと、派閥に政治資金規正法違反が判明した場合、党から解散を派閥の解散を要求ってなんだよこれ、なんかの冗談かこれは。ただね、難しいところは派閥っていう、まあ、つまり議員同士の横のつながりの政策集団みたいなものを全部禁止みたいなことにすると、はい、共産党がまさにそうなんですよ。共産党は党内の分派認めませんから、そしたらやっぱり自民党は共産党じゃないっていう、まあある意味矜持みたいなものがあって、なかなかそういうの禁止できないという背景もあります。1月23日火曜日、時刻は午後4時、まもなく4分になります。東京有楽町日本放送第3スタジオから辛坊治郎と増山さやかでお送りしています。ズームそこまで言うか。まあ、辛坊さんが昨日ね、炊飯器を買うべきか買わないべきかみたいなことをごにょごにょおっしゃってましたけれども、メールをいただいております。ありがとうございます。大田区の阪神ファンのトラちゃんさん、69歳男性の方です。へーへー。昨日の番組内で炊飯器がない旨を話されていましたが、すでに購入されましたでしょうか。まだですね。うち鍋で十分、鍋とガス火でご飯が炊けるということがよく分かりましたので、今のところそれでなんとか乗り切ろうと。でね、もしまだ購入前でしたら我が家の炊飯器をお送りしたいと思っております。ちょっと待ってください。その方炊飯器なくなったら困るでしょ。それでこの炊飯器は今年3回忌を迎える母が生前使っていたもので、生前2年くらい前からもっと小さいのに変えようかと思っていると話していたもので、3号炊きの商品です。よろしければ近日中に日本放送の本社に持ってお伺いしたいと思っております。ありがとうございます。大変ありがたいお申し出でございますが、今私鍋でご飯を炊く、あるいは電子レンジでご飯を炊くということで、ほぼなんとかなってるという。
現実がございますので大丈夫です。お気持ちだけで結構です。そうそう、それに、はい、一応買えるだけ のお金は辛坊さん持ってますんでねご安心ください。本当優しい親切な方、こんなありがとうございます言っていただいてね。そうなんだよね、うん、ありがとうございます、まあ、でも電気がまあ意外と高級品は高いんだな、うん、またそういうこと言うとみんなが気にされちゃうじゃないですか。本当に買ってくださいよ。どんどん10万円超えるやつありますからね。高いのはね、電気釜ですよ。でも美味しいご飯食べられるんでしょ。本当にあれ高いやつは美味しいご飯が食べられるんですか。いやでもだってすごい、じゃあ1万円のやつと10万円のやつと炊き比べて、うん、じゃあここで食べてくださいって言った時に、うん、なんか違う曲のテレビ番組みたいですねご飯3粒で分かりますみたいな、こっちが10万円まあね、ちょっといっぺんやってみたいよね。2つじゃあれだから、うん、1万円のやつと3万円のやつと7万円のやつと10万円のやつと4種類ぐらいで同じ条件で炊いて、うん、順番つけるっていう、これちょっと今度の宴会の余興でやってみるかまあほらお米って炊き具合のお好みもあるし、全問正解した人はなんかプレゼントみたいななんかね、うん、おー、じゃあ辛坊さん設定してくださいよ。え、設定してくださいよ。そんなことする暇があるんなら自分の炊飯器買えっちゅ、まあ、そうですね、ありがとうございます。なんか本当 お気持ちだけで結構です、ね、ありがとうございます。お気持ちどうもありがとうございました。さあまだまだメールをお待ちしておりますので送ってください。メールは zoom@1242.com、 X はハッシュタグ辛坊治郎ズームでポストしてください。さあこの後はモータージャーナリストの森口正幸さんにお電話つなぎまして、ダイハツの型式指定取り消しと試験不正についてお話を伺います。日本放送がお送りしています辛坊治郎ズームそこまで言うか。この時間取り上げる話題はこちらです。ダイハツの型式指定取り消しと試験の不正。ダイハツ工業は自動車の認証試験をめぐる不正問題で3車種の型式指定の取り消し処分を受け入れる旨の陳述書を国土交通省に提出したことが分かりました。これにより近く取り消し処分が確定するとみられています。さあ今日はこの話題につきましてモータージャーナリストの森口正幸さんとお電話がつながっています。もうね、私このお話分かんないことだらけなんでね、うん、じゃあぜひぜひ聞いてください、はい。森口さんよろしくお願いします。はじめましてよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はじめましてなんですが手元に森口さんの資料がありまして、はい、どうも森口さんはフランスの車が好きらしいですね。はい、そうです。なんで、はい、ですねやっぱりなんかちょっとデザインがまず一味違う、ちょっと不思議な感じの形が多くて結構なんでだろうって考えてのめり込んでいっちゃうっていうのが一つと、あとは割と乗り心地が良くって直進がいいので、いわゆる操縦楽しむよりも移動するのを楽しむためにはすごい向いてるのかなっていう。そうですか。昔そういえばドゥシェボっていうんですか、はいはいはい、2CV っていう車がすごく流行ったことありましたよね、フランスの。昔乗ってました、私も。あ、ドゥシェボ乗ってらっしゃったんですか。乗ってました、はい。私ね、一遍買おうかなと思ったのがね、ルノーのカングーっていう車で、はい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 、前席横3列っていう珍しい車あったんですよね。カングー、後ろの席は横3つでしたけども、まあ、他にもなんかいろいろそういうのありましたけどもね、それと、フランスの車って確かサスペンションがエアーかなんか、はい、シトロエンがそういうのを使っていて非常にそれもなんか独特のちょっと浮いて走ってるような感じ、そういう感じがまた心地いいですね。はい、でも自動車ジャーナリストでモータージャーナリストでフランス車っていう方は珍しいんじゃないですか。そうじゃ、隠れ好きはいるんですけども堂々と言ってる人はあんまりだいたい、スーパーカー系でイタリアとか、はい、あるいは、ベンツ・ポルシェでドイツとかっていう人多いですよね。そうですね。少数精鋭でやれたらと思います。さて、はい、私、今回の騒動の一番の疑問はですね、はい、3車種だけ型式して取り消しになったじゃないですか。それで型式して取り消しになってすでに発売されてるやつは
別に運行停止になってないですよね。そうですね、はい。これどういうことなんですか、その辺がちょっと僕私理解できないんですけど。型式指定っていうのは当然自動車メーカーって量産をしますよね、1個の車をいっぱい作る時に、はい、本来は1台ずつ車検を受けてナンバー取らなきゃいけないのが、まあ、量産なんでそのまとめて、まあ、登録したいっていう時に型式指定っていうのをやって、それが受かればもう同じ型の車はもう量産しちゃっていいっていう、そういうシステムなんですけど、それは要するにこれから作って売る車に対しての、まあ、制度なので、今もう売っちゃった車とか作ってない車は逆にリコールで対処するっていうことになるんで、今回だから型式指定に関しては、まあ、これからも作る車に関してストップがかけられたっていう、まあ、そういうことなんで、まあ、今までのはだから、まあ、その網にはかかってないっていうことですよね。それがね、まあまあそういう説明を国交省もしてるんですけど、はい、私なんか納得いかないのは、要するに検査に不正をして長年作ってて、それで、はい、型式指定を取り消すんだったら現行でその、不正に基づいた検査で通ってた車はいっぺん調べてからじゃないと走っちゃいけないんじゃないのかなとか素朴に思うんですけど。そうですね、ただこの型式して停止になった3車種はエアバッグが問題で、エアバッグがなんかそのテストの時にタイマーで開くように仕組んで、はいはい、なんかやっちゃって、それがまあ不正っていうことなんですけど、それをテストするのって一回やっぱりぶつけなきゃいけないっていうことになるんで、ぶつけるとその車はもうダメになっちゃいますんで、そういうところで非常にまあ難しいというか、まあ本当はだからリコールで全部集めてチェックを全部し直してっていうふうにまあしてほしいところなんですけども、あんまり今回の不正に関してあんまりリコールということが聞こえてこないので、ちょっとそのあたりは実際に乗ってる方にとってはやっぱり不安抱くっていうのは確かにそういう感じがしますね、うん、てか不正のあった車種は非常に多岐にわたっていたのに、はい、まあ、リコールになった、まあ、型式して取り消された3つって、まあ、言っちゃなんだけどあんまり売れてないトラック系みたいなので、なんかそのあたり売れ筋のところはわざと外したんじゃないかっていうような私なんか感覚はあるんですけど。あ、そうです、ただまあこれで多分終わりっていうわけではないと思うんですね。この後もだからいろいろ調べる中で、出てくる可能性がまああると思うので、まあそれの第一弾がまあたまたまこういうそういうあんまり売れてないトラックだったということなんで、まあ、そういう見る人もいるかもしれませんが、ちょっとまだ終わったわけではないので、ちょっと今後しばらくも見て、その結論を下したいなという感じもしますけどもね。これ私の個人的経験なんですが、はいはい、この間とある外国の車を買ったんですよ、はいはい、そしたらですね、この車1台ずつ車検通さなきゃいけませんからって言ってですね、はいはい、1台ずつ車検通しに持ってかれちゃったんですが、外国で普通に量産されて売られてる車でも日本に持ってくるとそういう手続きが必要になっちゃうわけですね。これいや、もっと大量に売ってる車だと型式して取って売ってるのもあるんですけども、やっぱり外国車の中にはやっぱ数少ない車もあるので、そういう場合はもう型式して取るのよりはもう1台ずつやった方が逆にいいっていう、そういう判断をして、そうするとまあ1台ずつチェックするっていう感じになります。日本車でも身体障害者用の改造車とか、はいはいはい、ああいうのは持ち込みで1台ずつやってるっていうのはありますね。なるほどね。その日本の型式指定なんですが、はい、まあ、量産の許可証に、はい、なんだろうと思いますけど、はいはい、型式指定取るのってどのくらいハードル高いものなんですか。ですね、今回まあ、ダイエスの件で第三者委員会の報告書っていうのが150ページ以上バーッと出て、まあ、不正の件数も170いくつだったんですけども、結構やっぱり細かいんですよね。で、外国の状況がちゃんと知ってるわけじゃないんですけども、例えば窓ガラスの曇り止めのデフロスターってありますよね、はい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 、あれの曇りが
なくなる時間とか面積とか、うん、そういう部分も規定されてるんですよね。だから結構まあまあ日本だからといえばそれまでなんですけども、結構やっぱり事細かくやっぱり規定をしていて、それにパスしないとまあ車検をもらえないという、そういうのはあるのかなというのと、あとは今回そのダイヤスの件で外国でも同じ車を売ってるんですけども、インドネシアはなんかもう早々に去年のうちに認証、まあ当局が OK を出してもう生産を再開してるっていうニュースも出てるんで、まあそれもやっぱり国によってチェックの仕方は全然違うんだなっていうのは感じました。いや、それでね、私が、はい、伺いたいのはですね、はい、日本って、まあ、要するに型式指定取るのが非常に、まあ、ハードル高いっていうのが今の話でもよく分かりましたんですけども、はい、これからですね、はい、例えば中国なんか今ウゴのタケノコのように新しい車のメーカー出てきてるじゃないですか、はいはいはい、でこれからまあ電気自動車の時代になると車の部品も少なくなるし、参入のハードルが下がるみたいな言われ方されることもあるんですが、はい、日本で今の既存の大手の自動車メーカー以外でなんかベンチャーが新しく量産車の部門に参入するってどうなんですかね、不可能に近いんじゃないかとも思うんですけど。そうですね、ちょうど去年の秋のジャパンモビリティショーっていうのは行かれましたか？はい、あそこで結構ベンチャーが小さい車を出してたいくつかあるんですけども、ありましたね、はい、まあ、例えばスピードが一定以上出ないようなカテゴリーとか、まあ、そういうのがあって、そこだとちょっとその衝突安全の基準がまあ、緩和されるとか、まあ、そういうのがあるんで、やっぱりそういう部分は狙って開発はできると思うんですけども、やっぱりそのいわゆる普通の5ナンバー3ナンバーの車っていうのは、まあ、結構難しいっていうのが正直なところでしょうね。となっていったときに、多分型式指定って、当然のことながら、まあ、これが機能してるんで日本のユーザーは安心して日本車に乗れるという見方も当然それがまあ最大の目的なんだろうと思いますが、同時に自動車メーカーにとっては、はいはい、既存のメーカー以外の新規参入を妨げる障壁にもなってますよね、これ。そうじゃ、もうちょっと緩くしてくれれば参入がもうもっと自由にできるっていうのはあって、例えば実は超小型モビリティって軽自動車よりもう一個小さいカテゴリーがあって、はいはい、2人乗りとかの電気自動車なんですけども、昔ブブとかなんかそういうのありましたよね。はいはい、原付で登録したやつ、あれの2人乗り版がまあ、ヨーロッパでも結構あるんですけども、あれはそのまま日本に持ってこれなくて、その理由っていうのが結構、まあ、寸法の規制があったり、あとは向こうはいわゆる二輪車の一種としてるんで、衝突実験はああいう車はないんですけども、はい、こっちはあるんですよね。ええ、そうするともうそういう車は入ってこれないし、日本でベンチャー開発するにしてもやっぱり衝突実験ってやっぱり構造も大変だし、実験するのにも1台お釈迦にしちゃいけないんでお金かかるし、っていうのは結構衝突実験のところで諦めたっていう話も僕過去に聞いたことがあるんで、だからまあそれがまあ外国のちょっとわけわかんない車が入ってくるのは阻止できるけども、逆に日本のベンチャー育成にはちょっと負担になってるかなっていうのは感じてるところです。そうですね、まあ、これからおそらく、はい、大変革期を自動車は迎える、そういうタイミングに入ってるんだろうと思いますけれども、はいはい、今の日本の役所のスタンスでさあ日本の未来、明るい未来があるんだろうかというのを私時々思ったりもするんですが、まあこの話は一旦ここへ置いといて、ダイハツに戻ります。ダイハツは今回の試験の不正ってなんでやらかしたんですか？なんか構造的なものがあるんですか？これはまあ、報告書読んでみると、2011年に出た、ミライースっていていう車があるんですけども、はいはい、知ってます。これが軽自動車ですね。まあ
私も出たとき覚えてるんですけど、普通3年ぐらいかかる開発期間を、まあ、半分ぐらいで作っちゃったっていう、まあ、当時は、まあ、自慢してたし、褒めてる人も多かったんですけども、まあ、で、それで結構売れたんで、これが成功事例になってしまって、その後のその車作りっていうのはみんなやっぱりそういう短期でやんなきゃいけないと。で、ミスは許せないという、そういう状況になってしまって、で、なんとか短期間で、認証試験に回しに合わせるために、まあ、ちょっとズルをしてしまったっていう、そういうところが、まあ、多いと思っています。うん。まあ、そもそもなんでバレたんですか、今回。これは、確か、内部の人が、外に、告発して、で、そもそもの最初は、外国向けの車だったんですよね。はあ、だから、日本国内だと、まあ、もうそういうのはなかったのかもしれないけど、外国でそういう話を、まあ、出したことがきっかけで、これ去年の4月ぐらいですけども、第1弾が出て、で、第2弾になって、今回いっぱい、まあ、報告されたという、そういう経緯があるんで、ちょっと前の日野自動車も確か外国で最初不正が見つかったと思うんで、ええ、やっぱり、海外はね、日本とやっぱり違う目で日本車を見ますから、やっぱりそういうところで、やっぱり、まあ、見つかってしまったっていうところかもしれないですね。どうなんですか、日本のその、まあ、認証っていうのは、はい、さっきのお話だと非常に厳しいというような印象を私は受けるんですが、その一方で、はい、私の記憶してるのは90年代かな、なんか同じ名前で同じメーカーが作ってる、売られてる車なのに、アメリカで売られてる方が、ボネットでの衝突の時の強度が高いみたいなのがあって。ああ、はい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 。という、結構なんかそんな騒動もあったんですけども、どうなんですか、ね、安全度で言うと。安全の基準って、実は、昔は結構国によって、衝突試験も、排ガス規制も結構差があったんですけども、今はまあ、だんだんなくなってきたっていうのは事実です。ただ、軽自動車に関しては基本的に日本国内でしか売ってないので、やっぱり日本国内の基準をまあパスすればそれでいいっていうことなので、やっぱりそういう部分はグローバルで売ってる、まあ車もありますけども、やっぱりそういう車とはちょっと違うなっていう感じがしますね。ただ、アメリカで日本の軽自動車見ないですけども、これはアメリカでは許可が下りないということですかね。そうで、まあ、クラシックカーになれば OK になるかもしれないんですけども、はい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 、やっぱり、ちょっとそのままでは、なんかいろんな部分が、OK にならない可能性はあります。それは、劣ってるっていうよりは、まあ、そういう設計をしてないっていう、もう、日本国内の、基準通れば、OK っていう設計で作ってるんで、まあ、海外では、まあ、通らないっていう、そういうところですね。それで、もうこれを森口さんにクレームつけるのはお門違いは百も承知で言うんですけども、はい、日本のその独特の軽自動車の、私軽自動車好きでたくさん乗ってるんですけども、あ、はいはいはい、黄色のナンバープレートを一時期寄付金ちょっと払うとですね、ナンバープレートの右上に小さなマークがある以外で、それ以外は区別がつかない白いナンバープレートってお金出すと、ラグビーのワールドカップとかのやつですね。そうそうそう。はい。ああいうので、お金さえ出せば、普通車と変わらないナンバープレートが手に入る時代に、あえて軽自動車を黄色のナンバープレートにしとく理由が何かあるんですか？そうですね。まあ、結構ナンバーの色分けって、オートバイでもピンクのナンバーとかありますけども、なんかその、日本って道路の、ペイントでも結構なんか色をつけちゃうのが好きな民族なのか、なんかやっぱり外国だとなんか景観とかそういうやっぱり見た目っていうのを意識してあんまり派手な色は使わないんですけども、やっぱり日本はやっぱり識別がしやすいっていうのが第一に来ちゃうんで、なんかそういう色を使っちゃうっていう感じはしますね。本当は今もコンピューターで読み取りとかできるので、まあ、色を変えなくても
できるとは思うんですけど ね、あの高速の、ね、最高速があの軽自動車80キロで制限された時代ならまあまあある程度納得は してたんですけど、はいはい、私みたいに軽自動車ユーザーとしてはですね、はい、なんかあの黄色のナンバープレートって差別じゃないかと思ったりもするんですが、そうですね、まあ、ただ軽自動車ってあの、まあ、確かに車格は下の方ですけども、やっぱりあの独特の技術っていうのは面白いもんであって、ね、外国の一部の人は面白く見てるんで、あんまり上下っていう感じなくて、日本独自のプロダクトっていうふうに、ちょっと自慢して乗ってもいいのかなっていう感じはしますけどもね。まあ、いや、私はだからまあ乗ってるんですけどね。だけど、ナンバープレート黄色にしとく必要があるのか、今時きっと。そうですね。ちょっとあの辺はだから、もう少し、あの、美意識があると、非常にいいのかなっていう感じです。さて、今回の騒動ですが、これで大体、ダイハツの問題は収束ですかね。いや、今も国交省がチェックを続けてると思うので、まあ、それが全部出揃うまでには、まだしばらくかかると思いますね。で、あとは、それの終わった頃に、多分、トヨタが、なんか会見を開くっていうあのニュースが出てきてるんで、そこであの今までその結構小型車はダイハツに任せて、それがあのオーバーワークになってたかな形もあるんで、まあその辺をちょっと見直すっていうふうに言ってるんで、まあその辺であのまた再スタートを切るっていう、そういう状況になるかと思ってます。まあ、あの大阪の人間からすると、ダイハツって大阪発動機で地域の誇りだったりなんかするんですけども、ふと気がついたらトヨタの傘下に入ってて、思えばあのダイハツだけじゃなくて、確か今あのスバルもマツダもトヨタの傘下ですか。スバルは筆頭株主はトヨタですけど、マツダとスズキはまだあの傘下という状況までは行ってない。ただ基本は入っていますけどもね。なんかだんだんあのみんな日本中の自動車メーカートヨタ、プラスアルファになっていく感じがするんですけど、まあただ今だからあのホンダは独立して、まあ、GM と組んでるし、あとは日産と三菱は ね、あの、まあ、ルノ、まあ、うちはルノ乗ってる身なんですけども、あの、まあ、そういう3グループに分かれてるんでね、まあ、ちょっと力関係あれですけども、まあ、あのそれぞれやっぱり持ち場をあの明確にしてやっててほしいなと思いますね。まあ、今回の問題とそれとはあんま関係ないということですか。そうですね、まあ、ただダイハツはトヨタの子会社なんで、まあ、あのトヨタが役員を送り込んでるんで、やっぱりその辺も含めてやっぱり全体で責任と対策を取ってもらいたいなっていう感じはします。そうですね、時間が来てしまいました。どうもありがとうございました、はい、どうもありがとうございました。今度あのゆっくりフランス車の話しに来てください。あのぜひお伺いしたいと思います、はい、スタジオでお待ちしております。今日はモータージャーナリストの森口正幸さんに伺いました。1月23日火曜日、時刻は午後5時を回りました。こんばんは、辛坊治郎です。こんばんは、日本放送の増山さやかです。ちょっと外がね、気持ち明るくなってできつつありますね。そうなんですよ、ちょっとあの紺色に黒混ぜたぐらいな、ね、暗さ。もうすぐ春ですか。まあ、まだ2月は寒い。明日明後日寒くなりますしね。そうはちょっと言いづらいですけれどもね、はい、この時間はズームミュージックリクエストに寄せられたメールをご紹介してまいります。皆さんありがとうございます。ありがとうございます。今日電車の歌を、ね、たくさんいただいていますが、まずは千葉県香取郡のジャネットリン最高さん。ジャネットリン67歳男性の方。ジャネットリン、はい、スケーターですね。そうです、そうです、はい、電車の歌でこの季節に思い出すのはベタですけど、イルカさんで名残雪でお願いします、それから55歳男性、大阪府大阪市リタホペさんはですね、はい、森高千里さんの渡らせ橋をお願いします。歌詞に電車に揺られ、この町まであなたは会いに来てくれたわとあります。渡らせ橋のある足利駅あたり、まで行けばなんとかなるんやないかなと、土地勘のない関西人が行ってみたりします。足利がちょっと違う方向、まあ、似てるか、似てるっちゃ似てるか関西人から見ると同じ方向です。なるほど、はい、高崎とちょっと違うと思いますが、はい、それから神奈川県横浜市の、井戸ヶ谷大谷さん42歳女性の方は、これ以上ない
直球を放り込ませていただきます。ザ・ブルーハーツのトレイントレイン、本当に直球でしたねありがとうございます。ただのおっさんさん62歳男性の方はですね、電車男のオープニングテーマ曲です、サンボマスターはエンディングテーマですよということで、トワイライトエレクトリックライトオーケストラ、ね、ありがとうございます、はい、そして埼玉県にお住まい1メートルの錦鯉さん70代そらでっかい錦鯉ですねこちらもやっぱ電車の歌、大滝栄一さん、さらばシベリア鉄道お願いしますと。あとは港区の昔々のレースクイーンさん、53歳女性は山口桃江さん、いい日旅立ちね、これも電車の曲としていただいてます。それから千葉県柏市の柏のひろしさん、ひろしです五木ひろしさんの横浜たそがれ、五木ひろしさんの曲ね、リクエストはね、そして67歳男性、兵庫県三田市、あんたほんまにウィッグやねえ、なんでウィッグやねえさんですなんですかそれは、わかんないです。カリウドのあずさ2号お願いします、まあこれもズバリですね、はい、ありがとうございます。皆さん本当にありがとうございます。ありがとうございます。ズモンミュージックリクエスト、本日は、うん、山口桃江、いい日旅立ち、あしっとりとね聞きましょう。エンディングにお届けいたします。さあ番組ではラジオの前のあなたからのご意見、24時間お待ちしておりますので送ってみてください。メールは zoom@1242.com、 X で参加される方、ハッシュタグ漢字で辛坊治郎、カタカナでズーム、ハッシュタグ辛坊治郎ズームであなたからのご意見をお待ちしております。日本放送ズームそこまで言うか、今日最後に取り上げるのはこちらです。 JAXA 探査機着陸成功、ギリギリ合格60点。宇宙航空研究開発機構 JAXA は昨日、月面着陸した探査機スリムについて、ピンポイント着陸に関する技術データや撮影画像を地球に送信できたと明らかにしました。取得したデータから世界初の技術が実証できたかを判断します。月着陸の評価について、 JAXA 宇宙科学研究所の国中仁所長は記者会見で、ギリギリ合格の60点とさせていただきたいと話しました。月に着陸するの難しいんですよ。日本の探査機っていうとハヤブサが有名ですね、小惑星探査機、あの小惑星には割と簡単に降りてるような、まあ簡単じゃないんですけど、簡単に降りてるわけですよ、実績があるわけですよ、ところが小惑星に降りるのと月に降りるのとは全然技術が違うんです。そんなに違うんですか。小惑星は重力がありませんから、とにかく近くに寄っていって、それもそれもそれ自体も簡単じゃないっちゃ簡単じゃないですけども、月に比べての話ですよ、はい、重力がありませんから、まあ湯や近くまで寄って、ヒューってゆっくり降りようと思えば降りられるわけですよ。ところが月の場合は重力が、まあ、地球より少ないとは言いながらあるわけですよ、近くまで行くと引力で重力で引っ張られますからね、超高速になって、でこれが地球だったら例えばパラシュート開くとかっていうんで減速ができるわけですが、月は大気がありませんから、パラシュートなんか役に立たないわけですよ。これがね、火星なんかは、まあ地球よりははるかに薄い。で、なおかつ二酸化炭素中心なんで呼吸はできないですけども、はいはい、でも大気はあるっちゃあるんですね。だから最近アメリカの NASA なんかは火星探査機いっぱい送り込んでますが、火星の場合は着陸するときに、まあ、薄いとは言いながらパラシュートが効くんです、空気があるから。ところが月は空気がないんで、パラシュートなんか開いたって無意味なんですよ。空気抵抗がないですから、そのままドーンと落ちちゃうんです、で小惑星の場合は重力がないから、ゆっくりゆっくり近づいていくってことができるんだけど、月って引力でガーッと引っ張られると、超高速で激突しますからね、で、まあ、噴射して空中に保つという方法しかないですよ。だから噴射して空中に保ち、ポジションを保ちながら、壊れないようにゆっくり降りていくっていうのが、それ小惑星なんかともう全く違う技術が必要なんで、ただまあ、日本のよりも前に、無人探査機でいうと一番最初に月に降りたのが旧ソ連ですね、それからアメリカはアポロ11号で人間が降りてますから、
それから中国、インドが成功して、で、日本はそれに続いて5カ国目。だけど、まあ、中国の技術はやっぱりね、ちょっと、残念ながら、日本の今回の技術と比べても、まあ、だいぶ上ですね。ああ、そうですか。はい。中国はどこまでやってるかというと、はい、中国に探査機を落として、岩石採取して戻ってきてますからね。それは、日本は、まあ、今回着陸したんだけど、なんで60点かというと、太陽電池パネルが開かないっていうか、開かないというよりも、どうも降りた時の角度がですね、これを失敗というと失敗じゃないんですけど、まあ、何着陸に成功して別にクラッシュしてませんから、降りてるから成功は成功、だから60点なんですけど、狙った形で着地してないらしいですよ。角度が違う。狙った形で着地してないから、太陽光パネルが太陽に向かって正対しないんですね。で、まあ、これはね、まあ、半ば素人ですけども、素人の意見ですけど、空気中って光がいろいろ散乱しますから、昼間のに地球上だったら割と太陽光パネル太陽に正対してなくてもそこそこ光受けたりなんかしますけど、はいはい、月って大気がありませんからズボーンと太陽だから太陽がの方にパネルが向いてないと全く光当たんないっていう状況だと発電しませんから、はいはい、でどうやらパネルが西向いた形で機体が寝てんじゃねえのって話になって、それで、バッテリー積んでますから、で、着地するまでの様子、着地した直後の画像なんかも送ってきてるらしいんですが、はい、バッテリー残量が 12% になった段階で、シャットダウンしようと。まあ、今後何が起きるかというと、その西向きのパネルに太陽が、まあ、何かの弾みで当たる可能性もあるわけです。当たれば発電開始しますから。うんうん、そうすると、機能を復活させてもう一遍、月で予定していたいろんな作業ができるようになるかもしれない、はい、もう全部電力任せですから、そうすると完全に電力消費しちゃってると次の立ち上げができなくなっちゃうんで、我々でもほらスマホ使ってる時にバッテリーがどんどん減ってきてそうそう 10% ぐらいになってくると温存しようとしますよね。一遍切っとくかって思うじゃないですか、まあ、あれと似たところがあって、残量 12% で一遍切ってでもし太陽光パネルが復活するようならば、もう一遍起動してですね、その電気をもとに月での予定していた活動をしようということなんですけども、なるほど、今回何が先行してる、4つの国と違うかというと、はい、今回は日本は目標地点に対して100メートルぐらいの誤差でっていう、このピンポイントで降りるっていうのが私も知らなかったんですが、そんなに難しいのか、今回のことで分かったことがあってですね、はい、私長年謎があって、それは何かというと、1969年にアポロ11号が、まあ、アームストロング船長が地球に一歩を記しましたよね、それでその後ですね、結構ネット上を中心に、デマが飛んでですよ、本当は着地していないと、はい、でも着地していないということを前提にしたハリウッド映画のカプリコン1だかな、なんか映画も作られたぐらいで、いや本当は着陸してなくて、あれはハリウッドの映画セットの中で起きたことだみたいなデマが飛んでるわけですよ。で証明するのは簡単で、月探査機飛ばしてアームストロング船長があの時にいっぱい月に残してますからね、物を。着陸船全部が飛び上がったわけじゃないですから、はい、着陸船の上だけ切り離して飛び上がってますから、最後地球に帰ってくるときに その土台の部分は残ってますからね、だったら1969年にアポロ11号の、宇宙船、ま、月の月面着陸船があるところに行ったら、ほらここにあるじゃんっていう話 で、ね、もう一目瞭然、デマ全部消せるのに、なんでその後月に探索に行く宇宙船が、最初の静かの海って言うんですけどね、あれ、アームストロング船長が着、アポロ11号の月着陸船が着陸したところに狙っていかないんだろうと思ったら、あ、そこにピンポイントで降りるってのはそんなに難しいことなんだって。大変なんだ。私ね、今夢があるんです。その何かというと、別にね、月に行きたいとか宇宙に行きたいとか大して思ってないんですけど、できることならば、月に行けるんだったら、月に行って、アポロ11号が着陸した静かの海の、はい、アポロ11号の月着陸船の土台の部分と、
おそらく、はい、月は大気がありませんから砂嵐とか起きないんですよ。砂嵐っていうのは空気が大気、まあ、空気っていうか大気があったら起きますけど、大気も何もないんで、うん、私の感覚で言うとおそらくあのアポロ11号のアームストロング船長が月面に降りた時の足跡ってまだ残ってんじゃないかと思うんですね。そんな昔なのに60年代のものは。だって大気の動きがないわけだから地殻変動もそんなにもうないだろうし、だったらそのまま残ってんじゃないかなって。私はアポロ1969年のアポロ11号の着陸した地点に行って、アームストロング船長の将来的にはね、多分ね宇宙遺産になると思いますよ、アームストロング船長の足跡って、見たくないですか。そうですね、何せ私はね1969年の、あのアポロ11号の着陸のあの瞬間の生中継をずっと夜中中見てましたからね。あ、子供の頃白黒の、はいはい、白黒のなんかはっきりしない画像で、また同時通訳もね、当時の同時通訳って有名な同時通訳さんなんだけれども、今の同時通訳さんの精度とは全然違うんですよ。まだなんかもう片言みたいな日本語の同時通訳をずっと聞きながら、アポロ11号が月に着陸してアームストロング船長が最初の一歩を記す時の、あの様子を鮮明に覚えてますから、私の夢としてはできることならば、月のあのアポロ11号の着陸船が降りたところに行ってアームストロング船長が月面に一歩を記した時の足跡を見てみたい。もう太平洋横断の次の目標は月に渡り、それが日本で今可能性があるとすると、元 ZOZO の前澤さん、あ、知ってますか、うん、2人で宇宙行ったじゃないですか、あれいくらぐらいかかってるか。どのくらいですか。100億円ぐらい。100円億にちゃいますね。分かってますよ、100億円ね。今度なんかでも月の周回軌道を回りに行くって話じゃないですか。あ、またこれね桁違いですよ。あ、まあ、月面着陸するとなるとまたそこから さらに先の話ですけど、でも金さえ出せば月面に着陸できる時代は技術的にはもうクリアされてるはずなんで、これからケチケチ生活続けてお金貯めてですね、さらに体力もつけてですね、行くわけですよ。炊飯器買わない俺は。ね、そうやって夢が実現するといいですね。オーブンも買わない。ご飯はガスで炊く。ますますケチンボになりますけどね。いや、ケチンボ言うな。SDGs じゃ。ズームオンでした。ズームオンミュージックリクエスト、お送りしているのは昔々のレースクイーンさん、梅干小僧さん、三里龍さん、お三方からのリクエストです。山口百恵、いい日旅立ち。はい、はい、いやいや、いい曲だなと思ってですね。本当ですね、本当に百恵ちゃん、さあこの後は伊集院光の種をお送りします。パートナーはフリーアナウンサーの棚橋舞さんです。で、明日の朝6時からは飯田浩司の OK 浩司アップ、コメンテーターは番組初登場のテレビ東京解説委員でジャーナリストの山川達夫さん、上田日銀総裁が会見、新たな経済物価見通しについて、それから断水が続く石川県珠洲市で給水活動を行っている独立行政法人水資源機構担当者のインタビューなどをお送りするそうです。多分水資源機構なんだろうな、ですかね、そうですね、自信がありませんが、はい、そしてこの番組は明日は鳥海高太郎さん、航空旅館アナリストの鳥海さんです。そういえばなんか今日のニュースで能登半島金沢方面に旅行に行くと、はい、今後なんか補助金出すみたいな報道がありましたからね、具体的にどうなりそうなのか、聞いてお得に金沢、この間金沢行ったんですが、金沢市内は北に上がるとちょっとやっぱね金沢市内でも液状化大変らしいですが、あの旅行に来てほしいと皆さんおっしゃってました。ここまでのお相手は辛坊治郎と増山さやかでした。明日もあります。